まして餌の食べ方とか体つきの違いでもあたりにこういうふうな方向に、それでね、日本の動物園でね、こういう形で顔を先に使ってね、ちょっと電気してるのがあるので、動物公園だけ確かに、まず最初にね、それで揺らして顔を、皆さんご存知な日本の顔とにこっちからの変地帯するんですよ。日本に一番よく密輸されているカワウソ、
これでね、大人なんで、子供の手だいぶ小さくて、トランクケースにね、10頭ぐらいね、薬で眠らせて入れてね、密輸したりするのがね、あって、それでね、2頭でも引き取ったら、1頭が120万から、60万から120万ぐらいで、売れますので、密輸する人がね、そんなね、青を密輸する。それがね、全面的に禁止になりますので、ちょっとご利用します。でね、実はね、日本のペットビジネスが一番強い人は動物だった。右がね、顔がね、白いです、ね。目がね、左で、ここ白い部分が、ね、茶色っぽくです、ね。さあ、それでは、ね、目が顔を見たときます。ドロドロよ、もう。これ、ドロドロです。もう、多分、ゆるりが。ダラ。ゆるりが、体重15キロ。ダラが14キロ弱。爪なし顔と名前の通り全くね指に爪がないです。あとね水かきもね実は前の指にないです。それで物を掴んだ時は大変得意です。お湯で魚を捕まえますんですごい動体視力がだから今もねうまいこと取れたんで前から取れるんじゃないかなと思ったらなんとか取ってくれるんですごい南アフリカの方に警察してます。世界で3番目にね大きな顔です。仰向いて泳ぐんで学校とたまに間違えられてますけど、あんたの方右が発揮って早いよ。あと小石とかで、ね、遊んだりするのが大好きですね。はい、それではね、これでお食事会を終わりたいと思います。はい、緊張してるんで。あれ、やってみたらいいかな。でかい。